はい、どうもこんにちは、マキです。いつもですね、ご視聴ありがとうございます。今日はですね、肌荷ですね。特にですね、真夏すごくね、暑くなってくると肌荷の被害が大きくなってきて、ね、例えばナスであったりトマトとかですね、そういうナス科系ですね、特に、やられてしやすいです。あとはね、大葉とかですね、他の野菜でも結構ね、被害もあったりするんですけれども、今日はですね、どういう症状があったら肌荷なのか、そして、肌荷のですね、予防ですね、する方法がね、ありますので、早速ですね、ご説明していきたいと思います。ね、このね、肌荷をですね、しっかりと防除することによって、夏ですね、超えて秋以降もですね、美味しいね、特にナスとかですね、収穫できるようになりますので、よければね、参考にしてみてください。それでは早速行ってみましょう。マッキーチャンネル。まずはですね、ハダニというね、生物はですね、8ミリぐらいでですね、すごくね、ちっちゃいんですね。なので目でもね、なかなか見づらかったりするんですけれども、特徴としては葉っぱの表面ですね、そういったところがツルツルと本来はしてるんですけれども、ガサガサしてきたりとか、クモの巣とかですね、そういったものがですね、生えていたらですね、ハダニがいるサインになったりします。特に7月8月ですね、以前はですね、アブラムシの被害ですね、5月6月とかね、出たりするんですけど、7月8月はアブラムシは落ち着いてくるんですけれども、ハダニの被害がね、出てくるんですね。特にですね、葉っぱの裏とかにですね、ハダニが発生しやすかったりしますので、ちょっとね、見てみたいなってね、思います。はい、じゃあちょっと代表してこちらの葉っぱですね、ちょっと見てみたいなってね、思います。拡大するとちょっと虫に食べられてね、穴が開いていたりするんですけれども、はい、こういったね、ものをですね、チェックしてみたいと思います。そして特にこの葉っぱの裏ですね、に見てみますと、そうですね、若干ここポツッとですね、黒のね、クモの巣みたいなものが生えていたりしています。あとは葉っぱの部分ですね、テカリ具合をね、見てみますと若干薄黒くね、なっているかなって思います。この状態だとやはりね、あの虫ですね、がいるなっていうね、サインになります。なのでこういうね、虫がいたらですね、ちょっと対策をね、してあげると良いです。お水で葉っぱを、濡らしてあげて、流してあげるっていうことが大切になります。それをね、流すことによって、肌にですね、いなくなっていくっていうね、ことがありますので、そんな感じでね、ちょっと対策をしていただくと良かったりします。あとはコーヒーとかですね、コーヒーを薄めた液体があるんですけれども、そういったね、ものですね、を使って、はい、肌にですね、予防していくっていうね、方法も良かったりします。ではですね、ちょっとトマトのね、状態も見てみたいなと思います。トマトの様子を見てみると、これ葉っぱの部分ですね、になります。じゃあここも葉っぱの裏ね、見てみたいと思います。これはそうですね、若干葉っぱの表面はですね、そこまであのテカテカ光沢のあるような、はい、健康的なね、葉っぱかなってね、思います。なのでこちらのトマトはですね、そこまで被害に遭ってるなっていう感じはないです。上の葉っぱとかもね、見てみたいと思います。はい、こちらの葉っぱもね、すごいいい感じですね。テカリがありまして、はい、すごくね、いい状態になっています。こういったね、ものはですね、はい、肌荷の被害ね、なかったりしますので、よかったりします。ただね、やっぱり、暑くなってくるとね、結構ね、やられやすくなってしまいますので、お酢とかですね、薄めた液体をかけてあげることによって、そういったね、予防ができていきます。そしてトマトもね、このように、生き生きと育ってきていますのでね、この調子で、はい、育てていきたいと思います。なのでこちらまたね、ナスに戻ってきましたけれども、全体的に、まあ、元気は元気でね、上を向いてるんですけど、葉っぱにね、穴が開いていまして、ちょっとね、元気がね、少しね、弱いかなってね、思います。なので今のうちからですね、葉っぱに、お水をかけてあげて、流してあげるようにすると良かったりします。じゃあちょっとこちらね、じょうろでね、ちょっと葉っぱの表面をまず流しつつ、後ろもですね、一緒にこうやってね、触りながら流してあげるようにすると良かったりします。はい、ちょっとね、地道な作業にはなるんですけれども、やはりね、今後の収穫量をね、上げていくためには、こういう作業ね、とても大切になりますので、はい、皆さんもね、よければ挑戦してみてください。
こちらね、ジョウロがありますけれども、こちらのジョウロにお酢ですね、500倍ぐらいに薄めたお酢をですね、薄めて、はい、やっています。あとはやっぱりお水がね、雨降んなくて乾いてしまって良くなかったりしますので、一緒にですね、株元に、はい、お水ですね。今の時期ですと結構成長してきているので、畝間ですね、畝歩く通路の場所ですね、その場所に、はい、お水をあげていくっていうようなね、そんなイメージで、はい、管理をしてあげると、はい、結構ねしっかりと元気よくナスとかですね、トマトとかですね、いろんなね野菜が育っていきます。はい、ではですね、ちょっとね、ハダニのちょっとイラストみたいなのをね、描いていきたいなって思いますけれども、まずハダニはですね、このぐらいのね、ものになっていまして、まあアブラムシみたいなね、そんな感じの、はい、ダニですね、まあ、ダニよくいるね、ダニですね、そういったね感じになっています。これが直径 0.8 ミリですね、はい、0.8 ミリなので、1ミリがね、ほんのちょっとの大きさになるので、かなりね、大きさとしては小さいです。そして葉っぱがね、ここね、ずらーっとねあると思うんですけれども、こちら、葉っぱね、あります。はい、こんな感じで葉っぱがあると思うんですけれども、この場所にね、てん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 ってね、たくさんついていきます。特にこちら葉っぱの裏側がつきやすかったりするので、葉っぱの裏側をですね、よく見て、クモの巣みたいなね、ものがあったりとか、よくよく見るとね、じわじわじわってね、動いていたりとかするんですね。そういったところがね、見つかりましたら、はい、なるべくお水でね、流してあげたりとか、もしね、ついていなくても今後あの株とかね、弱ってくると虫がつきやすかったりしますので、そういった時にですね、はい、しっかりね、予防できるように、一つはですね、お酢ですね、薄めたお酢ですね、約500倍ぐらいですね、薄めたものですね、はい、をかけてあげたりとか、あとはコーヒーですね、コーヒーを薄めたものを葉っぱにかけてあげることによって、しっかりね、予防ですね、寄ってきにくかったりするんですね。そういった感じでやってもいいですし、あとはですね、少し熱にもね、弱かったりするんですね。なので、例えば60度ぐらいですね、のお湯をですね、あまり熱すぎず、ちょうど、お風呂ぐらいのお湯でしょうかね、お風呂よりちょっと熱いぐらいのお湯、そのぐらいの温度のお湯をですね、はい、葉っぱですね、かけすぎると弱ってしまいますので、ちょっとね、かける程度ですね、そんな感じで、はい、やってあげるようにすると、ハダニのね、予防ができますので、そんな感じでね、皆さんもよければ参考にしてみてください。はい、こちらですね、ナスですね、になります。こちらのナスね、すごい元気よく育っていまして、はい、こんな感じでね、育っています。ちょっと葉っぱをですね、アップして代表してね、見ていきたいなってね、思うんですけれども、こちらのね、ナスですね、すごい葉っぱ生き生きとねしています。全然ね、虫とかにもね、食べられている感じもないですし、光沢もね、しっかりとしてあります。こんな感じの、はい、ナスですね、の葉っぱが良かったりします。なので、こういうね、状態じゃない場合はですね、ちょっとね、うまく成長しなかったりするので、ね、水ですね、やはり定期的に洗い流して、やったりとか、コーヒーかけたり、お酢ですね、薄めたものをかけたりして対策をね、していただくと良かったりしますのでね、皆さんもね、良ければ参考にしてみてください。はい、こちらですね、カエルがですね、このようにちょっとね、休んでいます。カエルはですね、実は益虫になりまして、葉っぱにつく虫ですね、そういったものをね、食べてくれたりします。この時期だと、あとバッタとかもね、飛んできて葉っぱ食べられることもあるんですけれども、カエルはね、バッタもね、実はね、食べてくれまして、とてもね、畑にとってすごいいいね、カエルになりますので、カエルをですね、大切にしていきたいと思います。そしてね、すごいね、勢いよく、ね、ナス育っていまして、とてもね、美味しそうです。はい、そしてね、こちらナスですね、元気よく育っていると思います、ね、これね、どんどんね、水分も上げながら肥料も上げて大きくしていきたいと思います。はい、そしてこちらね、ナスね、またね、育っていまして、こちらは白ナスになります。こんな感じでフライパンでね、焼いたりして食べるとね、美味しいんですけど、すごいね、白いね、ナスでとろーっとしてね、美味しいナスになります。そしてこちらの葉っぱも見ていきたいなってね、思いますけれども、こちらですね、はい、見てみてください。こちらも見事ですね、光沢がありまして、とてもね、いいですね。
はい、ナスの、ね、葉っぱの状態になっています。こうやって光に当てるとしっかり、ね、光沢があって、はい、反射しているのが、ね、分かります。そして葉っぱの裏もですね、一切虫にも食べられている感じもないですので、これがね、健康的な、はい、ナスのね、状態、葉っぱになりますので、こういう状態をですね、なるべくキープするようにして育ててね、いくといいかなってね、思います。あとはですね、下の葉っぱですね、だんだんね、成長してくると下の葉っぱ弱ってきます。そうすると弱ってくるとこのように虫ちょっと穴が開いていたりとか、葉っぱの状態がですねちょっとね黒ずんで出るかなって思います。なのでこれはですね取りましたらちょっとねあの下に置いて、はい、ね葉っぱですね弱っているものはですね残さないようにしていきます。本当ねその隙を見て、病気ですね菌がね出てきたりしますので注意になります。そしてもちろんですね、ナスだけではなくてトマトですね、トマトとかにも同じことがね言えます。こちらもね元気にトマトね育っていますけれども、はい、このトマトもねしっかり葉っぱですね、すごい綺麗ですね。光沢があってね、葉っぱの裏もねすごい綺麗です。時々やっぱりね虫の卵とかもねついていたりとかすることもありますので、そういった時はですね取るようにしていきます。あとは場所によってはですね、こういう風に少しね、これはハダニの、ね、ものとは違うんですけれども、はい、こういう、モザイク病ですね、こういったね、点々点って、ね、なっているものがあります。こういったものが、ね、あるとモザイク病はウイルス系の病気になりますので、ちょっとね広がって他の葉っぱにも広がりやすくなってしまいますので、早めに取るようにしていただくと良かったりします。でもね、全体的に順調に育っていますのでね、はい、よかったです。でもね、定期的にあのお酢ですね、僕はね100倍に薄めたものをですね定期的にかけていたりしますので、そういったのでもね予防できたのかなってね思います。